終わり、終わったのか。大堀めしべソロデビュー曲1万枚への挑戦もついに最終日。待つのは AKB 卒業か残留か。今夜衝撃の結末が。AKB48 最年長メンバー大堀めしべ25歳。これまで彼女は8作品連続で選抜落ちする負け組メンバーだった。しかし下ろして早く。何ジンさん下ろしてください。終わり大丈夫か。終わり無罪。すごい。そしてこの頑張りをきっかけに注目を浴びるようになった大堀に転機が訪れる。その大堀のソロデビューをさせようと、ソロデビューをさせようと。しかしそのソロデビューに課せられた厳しいノルマ、それは1万枚売れなければ卒業。ソロデビュー曲「甘い股関節」を1万枚売るため、この1ヶ月間文字通り体を張り日本全国駆け巡って手売りを続けてきた大堀めしべ。これは一人のアイドルの壮絶な戦いを追ったドキュメンタリーである。11月15日、この日が期限の最終日となる。最後のイベントとなるのは8時間にも及ぶ握手会ならぬハグ会。これが成功しなければ1万枚達成はない。なおこの日までの売り上げ枚数はこちらでございます。8586枚。おお、大堀どう、自分で見てみて。もうちょっといってるかなと思って。売り上げた8586枚の内訳ですが、はい、まず CD ショップで4089枚、はい、でネット通販 EC サイトですね、こちらで2536枚、うん、で劇場手売りで、1816枚、うん、で大堀さんの地方 PR で132枚売っていただいて、うん、でそして野上ディレクターが13枚。お、少なそこもっと頑張ったらよかった。何のちょっとお金だって13枚ちょうど気持ち悪い感じなんかな、ちょうど気持ち悪いよ。なんか1万枚まで残り1414枚。これを夜8時までに売らなければいけない。ちなみにこれまでのハグ会の売り上げは1日平均500枚。つまり今日の5回のイベントは一度たりとも無駄にできないということ。そして1回目のイベントの時間がやってきた。めしべさん時間です、お願いします。はい、待ってきます。はい、ありがとうございます。お客さんいっぱい来てると思う。大丈夫、まもなく始めさせていただきます。大堀めしべ最後の戦線、ハムはめしべを救う。集まったお客さんは32人、客席の半分以上が空席。1ヶ月10月15日にデビューいたしまして、ついに、11月15日、今日という日が来たんですけれども、続く2回目のイベント、1回目とほぼ変わらない34人という結果に。絶対お前が心折れたらいかんと思うし、大丈夫、絶対大丈夫。目の当たりにした現実に言葉も出ない。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。今日はですね、なんところ158です。うーん、まだまだ目標にはちょっと到底及ばない。残り5時間で1256枚、
条件はさらに厳しくなった。え、レジってそこにあるんですか？レジそこある。え、そこでお客さん買ってくれる感じなんですか？一応置いてある。そう、あ、こうやって私が立てないんですかね、これ。8回目なので来てください、お願いします。お願いします。8回目なので来てください、お願いします。残り時間を考えても次の3回目のイベントが大きなポイントとなるのは間違いない。できることは全てやらなければ。もう一度メンバーたちと同じステージに立ちたい、そして歌いたい、その思いだけが大堀を動かしていた。しかし3回目のイベントが会場、お客さんは50人。大堀の脳裏を卒業の二文字がよぎる。今諦めてる？今諦めてる？諦めてないですよ。そんなこと今聞かないでください。そして3回目のイベントがスタート。大堀メッセ最後の聖戦、ハムはメシメを救う。どうした？時間になっても大堀はステージに姿を現さない。どうした？一体大堀に何が起こったのか。どうした？何？もう無理かもしれない。なんでや。大堀を支えていた最後の糸がついに切れた。大堀、終わったんか？途中やろ。わかるけど、こらえんと。プレッシャーと不安がどんどん大きくなり、大堀に襲いかかる。どうも。大堀の体調が戻るまでバッドボーイズがステージに出て時間を稼ぐ。やっぱね、福岡から東京出てくるとなんかいろいろとね、不都合なことばっかりが多いです。そう、確かに多いですよ、本当に。やっぱ東京の街って慣れないな。だが大堀の容態は一向に良くならない。このままではイベント中止か。東京神田内の水打ち新宿国分寺立川八王子それ快速だ。なんとお客さんの笑い声が楽屋に届いた瞬間、大堀の発作が止まった。来てくれたお客さんのために舞台に立ちたい、最後まで AKB として恥ずかしくないステージを見せたい。大堀はプロの顔になっていた。ということで準備ができたみたいですので、早速大堀メシメです。どうぞ。こんにちは、ありがとうございます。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 お気に入り申し訳ございません。精神的にはすでにボロボロ。しかし笑顔で歌い踊るその姿はそれをみじんも感じさせない。そこにはプロのアイドルがいた。こんばんは。ありがとうございます。ありがとうございます。お疲れ。ありがとうございます。いいえ、15分ぐらい次休憩があるけども、はい、ちょっともう一回休んで。よう頑張った。うん、休み行く。うん、な、うん、休み。でも配った方がいいですよね。いやいや、もうそれはもう俺ら二人で配りよく。あ、私も行きます。いやいや、俺ら二人で。お願いします。もう1万枚は難しいかもしれない。しかし最後まで諦めることはできない。お願いします。大堀に残された時間は
あと3時間。そして運命の最終イベント。緊張する？本当最後の最後だから楽しむ楽しみたい。大堀めしめ最後の聖戦、ハムはめしめを救う。果たして。こんばんは、ありがとうございます。なんと会場にはあふれんばかりのお客さんが。実はファンが何人もブログで呼びかけ、それを見た人たちが集まってくれたのだった。あれ、あれ、さらに突然 AKB のメンバーたちも登場。なんですかこれは。どうしたのこれ。いや、手伝いに来ました。みんなで手伝い、少しでも何か手伝えることができたらなと思って。1万枚達成のため自分たちも手売りを手伝いたいという。嬉しいですね。嬉しい。そうだよ、みんな来てくれたよ。すごい支えてもらったんですよ、私が元気ない時にお弁当を作ってくれたりとか、お守り手作りで作ってくれたりとか、電話くれたりとか、すっごい支えてもらったんですよ、すごい本当にありがたくて、すごく嬉しいんですけど、どうした？ここは、私が決めた勝負だから、みんなの気持ちはしっかり受け止めて、一人で戦い抜くから身を守っててください。最後まで一人でやりたい、それはソロデビューの重みを知った大堀の覚悟。すると、一人でやりたいっていうのは分かるけども、でもここはですよ、俺は甘えてもいいんじゃないかなって、やるだけのことやってん、お前だって。まあここに来てるお客さんが一番僕はそう思ってると思うんですよ。みんなの力ね、借りていいと思いません？何も恥ずかしいことじゃないもんね。ね、全然恥ずかしいことじゃない。おう、みんなで1万枚な、お願いします。よっしゃ、お願いしますね。大堀さん頑張ってね。おお、おお。メンバー協力のもと始まった最後のイベント。大堀もまた全ての感謝を込めてハグをする。そして、何してんすか、何してるんすか、ちょっと。え、来ちゃった来ちゃったじゃん。パパイヤ鈴木さんは今回のソロデビュー曲の振り付けを担当してくれた方。ありがとうございます。嬉しいやろ、頑張ってるね。うわ、優しい。優しいよ。でハグはまだ、あお望みのされたいですね。めちゃくちゃにしてマジテレじゃないですか。さらにこの方は大堀が以前お世話になった東愛知新聞の杉浦さん。これがニュースかってみんな言われますね。今日のイベントのことも記事にしてくれたという。1万枚を突破したい、みんなの思いはただ一つ。そして最後のイベントが今終わった。まあ、全てね、もう終わりましたけども、大堀めしべ感想の方。悔いはないですね。なんかやることは全てやってきたので、出し尽くしてきたので、まあ本当に1万枚いかなかったら、大堀めしべは AKB を卒業という形になってしまいますけども、小野。はい、宮田さんがいて、やっぱチーム K の色ってすごい、なんて言うんですか、なんて言ったらいいんだろう、分かる。だから本当に、だってなんかずっとね、メタンと
やっぱメタずっと一緒にいたいです。うん、だよな。いつ喋ってても、うん、いつも前向きで、うん、なんか絶対にすごい辛いこととかも、うん、いっぱいあるはずなのに、うん、絶対に友には大丈夫だよ頑張るねって笑ってて、うん、言われてこう見せんかったよね。でも浅井にはそれも、うん、こうメータンの友にの優しさなのかなって思って、うん、お姉さんみたいなもんや。なんかすごい尊敬するんで本当に応援しかできる、私は本当応援することしかできなかったんですけど、うん、でもやっぱこれ1ヶ月間メータンが頑張って、うん、悔いがないと自分で言っているので、うん、私はどっちにメータンが今転んでしまってもすごい大きな拍手を送りたいと思います。なるほど。じゃあ大堀、センターの方に立ってください。はい。ここから皆さん運命の分かれ道でございます。大堀、はい、もし1万枚を超えていればこちらの AKB のもとにそこから帰ってきてください。はい。もし1万枚いかなければあちらのステージにマイクの方を用意させてもらいましたんでお別れの言葉を言っていただいて卒業という形になります。はい。覚悟はいいですか。はい。大堀めしべのソロデビューシングル甘い股関節の1ヶ月の販売枚数は。大堀、センターの方に立ってください。はい。これまで一緒に笑い泣いた仲間たち、1万枚に届かないということは彼女たちとの別れを意味する。果たして大堀めしべのソロデビューシングル甘い股関節の1ヶ月の販売枚数は。本日の、はい、アスビット店舗の売り上げが、はい781枚となっています。うん、このイベントの会場で売り上げた、販売枚数が758枚ですね。はい合計すると、確かに、1539枚と1539枚。すごい。今日1日で最後の追い上げ、やっぱねもうファンの方が買ってくれたり追い込んだね。追い込みましたね。いや久しぶりに焦ったよ。でも、はい、本当にみんなが来てくれたから、うん、ここまで来てるんだと思うから、うん、そうやな。ありがとう。いや本当そうよ。いやお前この前はね本当に今から返していかないかんし、実はこれ昨日、うん、どうした？宮沢だけには、うん、もし何かあった時は、うん慶応よろしくねって言っといたんですよ。うん、だから、うん、本当嬉しくて、うんうん、よかったよかったよかった。絶対来るから。よかったよかった。どうよ、まさき。なんかもうブログとか見てると、うん、いろんな場所行ってて、うん、いろんな場所で、うん、売ってたりして。そうよ。よしよっしゃ。そうよ。おう。朝よかったな。本当によかったです。なんか昨日の会った時に友が、あと何枚足りないの？私が全部買うからって。うわ。なんかそういうのがすごい嬉しくて。うん、また。ありがとう。もな、最初から今日入ってきてくれて。よかった。よかったな。はい。残ったよ。何やん。
ずっと負け組だった一人の女の子、どんな困難も決して諦めなかった。彼女がくれたのは夢と希望。ありがとう大堀めしべ。大堀おめでとう、よく頑張ったね。大堀おめでとう、よく頑張ったね。2週間くらい前、売り上げが伸びず大堀から笑顔が消えましたね。あの時僕は叱りました。みんなが期待しているのは滑り台が90度になっても襟にしがみついていた大堀の根性なんだ。最後に力尽きて落ちた時、白い粉だらけになりながらそっと差し出した大堀の V サインに感動したんだ。頑張れば何でもできる。大堀に自分を重ねた人も多いでしょう。そして大堀は今 V サインを出しました。君の V サインは応援してくれたファンやメンバーやスタッフの代表であることを忘れないでください。秋元康。